目黒蓮主演、海の始まり。主題歌をバックナンバーが書き下ろし9年ぶりの月9主題歌、コメント全文。9人組グループ、スノーマンの目黒蓮が主演を務める、フジテレビ系、月9ドラマ、海の始まり、7月1日スタート、毎週月曜午後9時、初回30分拡大、の主題歌を3人組バンドバックナンバーが担当することが20日、明らかとなった。ドラマのために新曲、新しい恋人たちにを書き下ろし。バックナンバーが月9ドラマの主題歌を担当するのは、5、9から私に恋したお坊さん、2015年10月期、フジテレビ系、以来約9年ぶりとなる。今作は、主人公、月岡夏、目黒、が、大学生だった時に付き合っていた交際相手であり、別れて以来、7年もの間会うことがなかった南雲水希、古川琴音、の死をきっかけに、自分と血のつながった娘、海、泉谷星奈、の存在を知ったことで人生が変化していく物語。